オレンジ。あれだな、なんかバーベキューの方にも似てるけど、夏休みに家族で行った川にも雰囲気似てるかな。すげえ深いじゃん。初めて声見た。そういえばさ、鯉って上流はどこら辺までいるんだろう。どこでもいるけど、どこまでもいるのかな。どこいた。あるよね。